いけんじゃん。なまら顔緊張してるでしょ。大丈夫大丈夫、そのまままっすぐ。まだまだまっすぐまっすぐ。そこから右だ。おっそいいよー。一気に茶色くなった。久しぶりの龍二。いいよ、徐々に来て。先輩ちゃんと誘導してくださいよ。先輩誘導してくださいよ。V 練習またいでないもんね。いやまっすぐ全然またいでなくない？やつぎハンドルまっすぐなんで左に切る？まっすぐなの、まっすぐ。ああ、なんでそうまだまっすぐどっち？まっすぐ？ちょい左じゃないの？ちょっと気持ちだね。下へ徐々に左に切ってって。右左分かってるか？左だよ、左。そのままバックして、そこから左にちょっと左、まっすぐぐらい。まだあ、そんなもんだな。あ、まっすぐ左。いいね。じゃあ無事に通過で。
よ。またげるかなこのでっかい岩。これかわすんでしょ。あ、登るの。あ、登るの。登るの。先輩辛口だな今日。ガスガスガスっつってるけど。いや、左のタイヤがもう石で。ちょっとバックで右だね。あ、テーフ乗った。お、いい人いい人、うまいようまいよ。はい、左左左左。どこ行く。左左。あ、でもこれ岩あるからそのまままっすぐだね。ハンドル右。いや、ハンドル右。このまままっすぐ。左。これ乗っかっちゃうんじゃない。でもこれまたがないとダメだな。次これ避けるか、ゆうすけ。この岩これ絶対ぶつかるぜ。無理。土木作業員無理。ゆうすけ、あ、その水玉に落としちゃえばいいんだ。いいね。クリアじゃない。変なとこ止まんないでね。詰めてよ前に。一人で叫んでるからうわーとか言ってるよ。